さん、こんにちは。私はアディダサマ・ハレサです。今回は私はプレゼントをしています。よろしくお願いします。じゃあ、皆さん、ワヤンクリップの聞いたことがありますか？これ、見てください。じゃあ、これはワヤンクリップガクラクバニュマさんです。ワヤンクリップガクラクバニュマさんはバニュマスの特徴です。ワヤクリップは牛の皮から作られています。ワヤクリップガクラクバニュマさんは人間のような形です。ワヤクリップガクラクバニュマさんはプナカワの説明です。主役はペトルやカレンやサマリやバゴンです。かわいいですね。じゃあ、皆さん、これは図書館ルールを説明です。図書館で1、うるさくしないでください。2、食べないでください。3、ジャケットやセーターが強化されていません。3、タバコしないでください。